数理科学デジタルオープンレクチャーズ LP 空間入門その2としまして、 LP 空間の完備性、バナッハ空間としての LP 空間について講義をしていきたいと思います。ナンバーワンの方でノルム空間ということについて学びましたけれども、実はそのノルム空間のうち特に完備性と呼ばれる性質を備えた空間が重要になります。この完備性という性質については後で詳しく定義を述べます。で、なぜ完備性が必要かと言いますと、完備性を持たないノルム空間というのは極限操作に対して閉じているとは限らないわけです。しかし、解析のさまざまな研究あるいは学習をしていくときに、極限操作に閉じているノルム空間というのを考えたいことがよくあります。その完備性を有するノルム空間というのは、この極限操作に対して閉じております。その完備性を持つようなノルム空間というのを、バナッハ空間というふうに言います。したがってそのノルム空間の中の特にバナッハ空間というのが解析学では非常に有用な役割を果たしているわけです。で、極限操作に対して閉じていないというのはどういうことかということをこれから述べておきたいと思います。例えば融解閉空間01乗の連続関数全体からなる関数空間を考えてみます。これは L1 の芯に含まれる線形部分空間になっています。で、この C01 に属する関数 F に対してもこのような L1 ノルムが定義できます。で、これはノルム空間になっています。さて、C01 に属する関数列 FN というのを考えてみます。そして、FN がある関数 F に LP ノルム収束していたとします。で、この時に実は F というのは C01 に入るとは限りません。例えば次のような例を考えてみます。FNX を X の N 乗とします。そして FX を X が0以上1より小さい場合は0。それから x が1の場合は1とします。この時 fn というのは C01 に属する関数になっています。そして fn-f の例えば L1 ノルムを考えてみると、これは fnx-fx の絶対値の0から1までの積分です。ところで今この fx というのは1点1を除いては全部0になっていますから、結局こういうことが言えます。で、これはすぐに計算できて n プラス1分の1ですから、n を無限大にしますと0に収束します。しかしながら f というのは明らかに点1で連続ではありませんから、融解閉空間01乗の連続関数とはなっておりません。このような状況を避けるために、ステファン・バナッハというポーランドの数学者が1931年に実数の完備性に着目しました。例えば有理数の極限というのは一般には有理数とは限りませんが、実数の極限は実数になっています。それはこの実数が完備性という性質を持つからです。この完備性を定義するための用語を少し復習しておきたいと思います。数列 xn が公式列であるというのは、このように xm-xn の絶対値が m と n を無限大にしたときに0に収束するというものです。また、数列 xn が収束列であるというのは、ある実数 x があって、xn-x の絶対値が0に収束することです。どのような数列であっても、収束列ならば、公式列であるということが証明できます。例えば xn を収束列であるとしたときに xm-xn の絶対値というのはその極限を x としたときに xm-x たす x-xn の絶対値ですが、これは三角不等式からこのようになって m と n を無限大にすればこれは極限 x に収束しているので0に収束します。このように収束列はいつでも公式列です。しかし公式列だからといって収束列であるとは限りません。そこで任意の公式列が収束列であるという性質を
完備性というふうに呼びます。例えば有理数全体からなる集合は完備性を持っておりません。しかし実数全体からなる集合というのは完備性を持っています。この完備性の概念をバナッハはノルム空間に一般化しました。その定義を述べておきます。 E をノルム空間とします。まず公式列を定義します。これは実数列の場合と同様なんですけども、 Fn を E の元としたときに、これが公式列であるというのはどういうことかというと、 Fn-Fm のノルムで Nm を無限大にしたときに0に収束するというものです。それからこの Fn が収束列であるというのはどういうことかというと、ある E の元 F があって Fn-F のノルムが N を無限大にすると0に収束するというものです。そして定義ですが、ノルム空間が完備であるというのは任意の公式列が収束列になることです。ちなみに任意の収束列は実数列の時と同様の証明で、公式列になっていることは証明できます。しかし任意の公式列は収束列とは限りませんので、ノルム空間に対して完備であるというのはこのように定義するわけです。そして完備なノルム空間をバナッハ空間というふうに呼びます。先ほど示しましたように、この C01 という有解閉空間01上の連続関数からなる関数空間というのは L1 ノルムに対してはノルム空間になっているけど完備にはなっていません。しかしこの L1 空間は L1 ノルムに対して完備なノルム空間、バナッハ空間になっています。一般に次の定理が成り立っています。XFμ を速度空間とします。 P を1以上無限大以下としまして、この P に対して LPX というのは LP ノルムに関してバナッハ空間になっています。このことを証明していきます。この講義では P が1以上で有限の場合を示すことにします。 P が無限大の場合は省略いたします。で、今 Fn というのを LPX の元であって公式列であるとします。つまり Fn-Fm の LP ノルムで M と N を無限大にしたときにこれが0であるとします。そうしますと適当に番号 N1、N2 というのを選んで Fnk-Fnk+1 の LP ノルムが2のマイナス k 乗より小さいというふうに取ることができます。そこで Fnx、 大文字の Fnx ですね、これで Fn1x の絶対値プラス Fnkx-Fnk+1x の絶対値で k を1から n まで和を取ったものと、このように定義しておきます。この定義から大文字の Fnx というのは n に関して単調増加列になっているということがわかります。単調増加列というのはプラス無限大まで込めればいつでも極限が存在しますので、その極限を Fx と置きます。そうしますとルベーク積分でよく知られた単調収束定理から大文字の Fx の P 乗の積分というのが大文字の Fnx の P 乗の積分の N を無限大にした時の極限と一致するということがわかります。で、これは書き直せば大文字の Fn の LP ノルムの P 乗の N を無限大にした時の極限です。さてこのノルムですけれども、この定義から結局ミンコフスキーの不等式を使うとこのような式が得られます。ここでこの Fnk-Fnk+1 の LP ノルムですけれども、これは Nk という部分列を取った時にどういうふうに取ったかというと、この LP ノルムがいつでも2のマイナス k 乗で抑えられるというふうに取ったわけです。したがってこのことからこの式は F の N1 の LP ノルムプラス1で抑えられるということがわかります。従いまして、大文字の Fx の P 乗の積分というのはこのようになっていたわけですけれども、その上の不等式から結局 Fn1 の LP ノルムプラス1の P 乗で抑えられる。で、これは有限であるということがわかります。従いまして、
大文字の FX の P 乗というのはほとんど全ての点で有限になります。すなわち、大文字の FX というのがほとんど全ての点で有限になるわけです。そこで A として、このような集合を考えますと、A の補集合は速度が0になっています。そこでこの A の点 X に対して考えますと、このような極限が存在することがわかります。というのは FX、大文字の FX が有限ですから、この青い字で書いた関数呼吸数が収束するわけですが、これが絶対収束しているので、その下の F チルダー X が収束するわけです。そして FX というのを、X が A の時は上に定義した極限 F チルダー X、それから X が A の補集合の時は0と定義します。ここでですね、FN1X プラス FNKX マイナス FNK プラス 1X の K が1から N までの有限和を考えると、これはすぐに FNNX であるということがわかります。このことに注意しておいてください。従いまして、 X が A に属する場合は FX-FNNX の絶対値というのは F チルダー X-FNNX の絶対値になっているわけです。で、ここでですね、F チルダー X のこの部分ですけど、これは無限級数になっています。一方、その下の FNNX ですけども、これは1から N までの有限和になっています。このことを考えると、大文字の n が無限大に行ったときに、これは0に収束することがわかります。また、fx-fnnx の絶対値の p 乗ですけれども、これはこのことと、それから大文字の fnx がこのように定義されていることから、三角不等式を使うとこのようになっていることがわかります。ここで、fx というのはこういう、x が A に属するときは無限級数になっていたわけです。したがってこれは2倍の大文字の FX の P 乗で抑えられます。で、大文字の FX の P 乗の積分は有限でしたから、結局ルベークの収束定理から F-FNN の LP ノルムというのはこの積分になるわけですけど、これが0に収束するということが分かります。ここで F の LP ノルムを考えると、これはこのように表せているわけです。ここで三角不等式からこういうふうに書けます。このうち前半の部分 F-F の NN の LP ノルムですけれども、これは一番上の式から NN が大きくなっていくと0に収束しますので、この NN が大きければ前半の部分の F-FNN の LP ノルムというのは有限であると考えることができます。したがってこれは有限です。このことから F が LP 関数であるということが分かります。以上のことをまとめますと、結局 FN の部分列があって、それがある LP 関数 F に LP ノルムで収束するということが証明されたわけです。しかし、我々が証明したいことは、ある部分列を取らなくても、その FN 自身が F に LP ノルムで収束しているということを、これを証明したいわけです。以下、このことを示します。F の大文字の N-F の LP ノルムですね。これはこのように書けているわけですが、三角不等式でこうなっています。で、今、FN というのは公式列ですから、こういうことが成り立っています。このことからですね、この前半の部分というのは大文字の n を無限大にすると0に収束します。また、こういうことが成り立っていますので、後半の部分も0に収束します。従いまして、 F の大文字の n-F の LP ノルムというのは、この大文字の n を無限大にすると0に収束します。つまり、 F というある LP 関数があって、 FN が F に LP ノルムの意味で収束しているということが証明されたことになります。以上で、公式列ならば収束列である、つまりノルム空間 LPX というのは、完備であるということが証明されたことになります。次に、
ナンバーワンの講義の最初の方に述べたスモール LP 空間、離散的な LP 空間について解説していきたいと思います。これは速度空間の設定を次のようにしたものです。まず X としてたかだか加算無限集合とします。例えば N 個の比負の整数からなるような集合、あるいは自然数全体の集合、整数全体の集合、Z と Z の直積といったものです。こういったものが、例えば画像処理であるとか、信号処理であるとか、そういったところに使われています。で、以下、記述を簡単にするために、X が自然数全体からなる集合 N の場合を示していきたいと思います。他の場合も同様に示すことができます。そして、スクリプトの F というのを N の部分集合全体からなる集合とします。で、スクリプト F に属する A、つまり自然数全体からなる集合の部分集合 A に対して、μCA というのを、A が有限集合の時は A の要素の個数、それから A が無限集合の時はプラス無限大とします。ただし空集合の場合は0とします。これは実は速度になっておりまして、数え上げ速度と呼ばれています。さて、N から C への関数 F というのは、自然数 N での値 Fn が決まれば決定します。そこでこの N から C への関数というのは、Fn で N が1、2となっているこの数列とみなして、F イコール Fn と、このように表します。で、この時にこの F が N 乗、数え上げ速度に関して化積分であるというのは、結局 Fn の絶対値で N イコール1から無限大までの和が有限になる、つまりこの数列の無限級数が絶対収束しているということと同値になります。そして、この fx の数え上げ速度に関する積分というのが、fn の n が1から無限大までの和になっています。で、p が1以上無限大より小さい場合ですけれども、f が n 乗で μc に関して、数え上げ速度に関して p 乗化積分というのは、結局ですね、Fn の絶対値の p 乗の n イコール1から無限大まで、これが有限になっているということになります。それから f が n 乗数え上げ速度に対して本質的に有解であるというのは、結局 fn の上限、 n に関する上限が有限になっているということと同値になっています。そこでこの f の二本棒のスモール LPn というのを、p が1以上で有限の時は、fn の絶対値の p 乗の n イコール1から無限大までの和の p 分の1乗。それから p が無限大の場合は、この fn の絶対値の上限とします。これは一般に無限大になることもあるわけですけれども、特にこの数列で f の二本棒のスモール LPn というのが有限になるようなもの全体からなる集合をスモール LPn で表します。そうしますと、これは速度空間 NFμC に関する LP 空間と、このスモール LPn というのが一致しているということが確認できます。したがって、結局次のことがわかるわけです。数列からなるスモール LPn というのは、二本棒の LPn に関してバナハ空間になっているということです。なお、この二本棒のスモール LPn というのは、もちろんその速度空間 NFμC に関する LP ノルムになっています。最後に一つだけ重要な注意をしておきたいと思います。今 LP というのは、わざわざルベーク積分を使って定義しました。リーマン積分でも同様のことが言えるのではないかということが考えられるわけですが、リーマン積分だとノルム空間というところまでは言えます。しかし、
完備であるかっていうと、実はリーマン積分で定義したものは完備にはなりません。つまり、リーマン化積分が、例えば関数列をとって、それが公式列であっても、その極限というのは必ずしもリーマン積分可能ではなくなってしまうわけです。ですから、リーマン積分でなくて、ルベーク積分まで考えていかないと、この LP ノルムの完備性、つまり LP がバナッハ空間であるということにはならないわけです。これがその LP という関数空間を考えるときのルベーク積分というのが必要であるということです。リーマン積分では LP を定義しても完備にならないことの証明を知りたい方は、ルベーク積分講義をご覧いただくと良いかと思います。以上、この講義ではナンバーワン、それからナンバーツーで LP 空間の基本となる定理を証明してきました。LP 空間がどのように使われているかというのは、また別の数理化学デジタルオープンレクチャーズの発展的な講義で示していくことができるかと思います。それでは、これでこの講義を終了いたします。ご清聴ありがとうございました。